皆さん、こんにちは。名古屋在住の私が、田舎に住む84歳の LGBT 理解増進法の件以来、テレビや新聞情報を疑うようになった母に、次の解散総選挙、どの政党に投票するつもりか、こっそり聞いてみた。お母ちゃん、内閣支持率が LGBT 理解増進法のおかげでめちゃくちゃ下がっとるけんど知っとる？あんな百田新党ってなんぞい？へえ、お母ちゃんよう知っとんな。あの人は見えてベストセラー作家女、永遠のゼロや日本国旗書いた人女。あのハゲた人が、あの人自分の奥さんと娘さんを守りたい一心で今の政治家に任せとけんと思うて、新党を立ち上げるって言うたんとちゃうんかいな。母ちゃん、そない思う。なんかかっこええな。ほなな。